こんばんは、こちら、こっち、こんばんは。まいりますか、恒例の2021年最後の私の、まあリモートが多いんですけど、まあこれ宅ライブ、自宅ライブ、そういうことでね、やりましょう。それではですね、もうパッパッパッとこう行くのもなんですけど、ダーダーとも、そうだな、もう歌ってみるがいいな、俺。そうだな、じゃあ北へ行ってみっか。これね、もう先に言うのもなんなんですけど、北へって曲があって、こうやったら、こっちはね、この星野さんのあれで雪降る街っちゅうのに行きますかね。またボロボロだったら、まあちょっといろいろ、いろいろあったんですね。よっしゃ、雪降る街っていう曲を、じゃあ1曲目いきます。よろしくお願いします。これはですね、ちょっとこれ、あれだよ、母親の故郷が、僕岡山出身なんですけど、岡山の県北にありまして、津山のもっと奥にあるんですけど、昔ね、それを思い作った曲です。雪降る街。空は高く、雲は色濃く、海から山へと流るる自然、吐息は白くなり、山々も白くなる。雪が降る街、雪が積もる街。
絞るバチ。雪が降る街、雪が積もる街。ありがとう。途中頑張ったね。頑張った。これね、ほんと懐かしいんですよ。もうね、こう、奥に岡山の南の方の瀬戸内海側にあるんですけど、結構ずっと1時間か2時間ぐらい車で行くとですね、まあ、今、奥津温泉っていうとこがあって、手前ぐらいに、ハワイの故郷があるんですけどね、結構いいところで、今、もう家引っ越しちゃってないですけど、まあそれを思い出して作った曲でございます。さあ次はね、何行こうかね。結構岡山をね、こう舞台に歌ってるんですけれども、珍しいに行こうか。じゃあそうして、どうしようか。ええ、いやー、ほんと年のせいに、こうね、年の年末にね、こうやって歌うたいでの幸せですね。さあこれ言ってもな。じゃあちょっとなんかポップなやついきましょうか。これいきましょう、これいきましょう、これいきましょう。恋する流星っていう曲がありまして、結構昔に作ってるんですけど、うまく歌えるかどうかわからないですけど、こういうお話が岡山の星が綺麗な街であったらしいですね。いってみましょう。恋する流星、小さな告白かっこと永遠の恋と僕は書いたんですね。その時願いを込めております。それでは行ってみましょう。都会の街、田舎の村、今日の夜空は流れ星、トゥララッタラッタッタラッタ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 ッラッタッタラッタッタ。あの子の恋、僕の歌、息づく港はやっぱり流星。走る夜に言って山の上で月夜の海を背にして二人で旅に出る。トゥララッタラッタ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 ッティラ、トゥララッタララッタ、二人で旅に出る。
なんかってね。最後流れ星、表したりしてるんですけど、聞こえませんじゃあ、もう眠いっす、眠いっす。眠ないっす。嘘はダメだということなんです。さあ、最後ね、もう3曲で今回終わろうと思ってまして。やっぱりもう、こう、岡山をご当地で歌ってるということなんで、僕は。まあ他の土地もフラッと行ってなんかインスピレーションを受けたら歌うんですけど、こういう話がまたまた岡山があった。恋もよ。ちょっと古いからですけど。これ行きましょう。これ最後です。なんか、こういう街で暮らせてよかったなと。故郷でね。で、こういう街で、まあ、僕もこういう風に生きていこうと思ってます。こういう模様。とある男と女が岡山の街で出会った。男はいろいろあるけどまあ頑張っていこうやと言った。そんな街であんたと生きて生きたいわ。ちょっと仕事に行ってくるかと男は言って、行ってらっしゃいと女は送った。夜になっても帰ってこない男と、心配して待つ女、愛あって心もあって、でも行き違い。恋もよってそんなもんじゃけん、思いたくても伝わらん。そんなことがええと思って、そんなことが、そんなことが、あくる日に帰ってきた男は疲れ切って、でも女は泣きながら何しとった。心配の涙とわけわからん涙で二人で泣いた。そんな街で生きていこうや。愛ってもは言葉じゃけどな、気持ちが形になった時に、時に、時に、すんません、もうこんな感じです。ありがとうございました。友彦川でした。またね、どっかで俺の歌を聴いたらよろしくお願いします。ではまた動画で。See ya!